生の子からしたらやらかしだと思うんだけど、新年明けて処女卒業して速攻親にバレました。これは結構やらかしっていうか、そんなことある？皆さん大人になるにつれそういうことあると思うんですけど、俺もいつ卒業したかとか、あやもいつ卒業したか絶対バレなくない？バレない。バレるわけなくない？どうやってバレるの？どうやってバレるの？親と仲良すぎたんじゃない？あー、行っちゃったみたいな。はいはいはい。それか、やっぱ処女卒業するとさ、一気に女の顔になるとかさ、男の顔になるってあるじゃん。うん。俺の友達、まあこれ恥ずかしいかな言っちゃうと、うん、三浦空てる。空てる？空がいるんだけど、俺の空てるって言うの？そう。え？え、知らなかったの？え、知らなかったの？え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 ？今今今今。え、なんでなんでなんで？ずっと言ってたよ、空てる空てる。空てる？うん。空てるって名前なの？え？すごい。え、珍しくね。めっちゃ珍しいんだけど。めっちゃ珍しいよね。ソラテルって名前で、あの俺の地元の友達もさ、ソラ、キイチ、カワってよく言うんだけど、カワ、うん、は川原だ。はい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 。キイチは、いや、キイチ、うんうん、ソラはソラテルです。マジで？え、珍しいでしょ。めっちゃびっくりしたけど。で、ソラテル、あの、ふざけてるのかと思った。いや、ふざけてない、ふざけてない。ソラポヨみたいな、ソラポヨみたいな、そういうやつでかと思った。違う違う、みちょぱみたいなね、ちょっぱとかのなんとかてるみたいな、全然違います。あやてるにしようかな。あやてるにすんな、かわいいな。あやてるかわいい。え、そらてるがどうした？そらてるが、あの結構童貞卒業が遅かったね。ずっとお前早くセックスしろよ、いじられてて、ずっと。で、ある日卒業したの、急に男の子なの。うさつけ。え、マジで、なんか堂々とちょっと生きってんの。で、女の扱いうまい風の、うん、女に対してちょっと冷たくなったの。前まではやっぱセックスしたいって気持ちもあっただろうから、どの女の子にも優しかったの、うん、けどちょっと卒業してからちょっと調子乗り始めて、なんか女に厳しくなったっていうのがありますね。育ってる最悪じゃん。めっちゃ生きってんじゃん。